どうもこんばんは、ピンさんです。いい頃合いになってきましたね。就職活動をやっていきたいと思います。就職ゲームだね。まずは寝るところから始めて、水曜日になりました。さあ今日は ABC 食品の一次面接の日だ。まあ早速丸の席ですね。 ABC 食品はね。おっと、よー、俊介、重里先輩、どうしたんですか、こんな朝っぱらから。お前、昨日のテレビ見たか？歌のベスト10 95。そんなの見てませんよ。何？いかんぞ、それは。もしかして、また、ミッキーですか？おう。4週連続第1位の恋は竜巻大回転。あれはいいぞ。しかもステージ衣装がお乳でな。これがまたそそるんだ。おっと、こうしちゃおれん。今日発売の月刊ボブに、ミッチーの関東特集が載るんだ。突っ走ってますね、先輩。先輩は何かキーを握りそうな気がするな。今日は、口が回んないぞ、また。最近思ったんだよね。なんか歯磨きした後に実況撮ると、なんか喉のところでカカカカカってなっちゃうんだよね。ABC 食品は、ここだったかな？ああ、そうだね。ここは ABC 食品です。何かご用でしょうか？面接試験で伺ったんですが、担当の者が参りますので少々お待ちください。はい。おお、失礼します。よろしくお願いします。ではおかけください。では早速ですが、自己紹介をしてください。緑山学院大学文学部の俊介です。うちの会社を希望したのはなぜですか？コマーシャルが好き。食品の企画、会社内容、コマーシャルが好き。いいかな。そうですか。ではレトルト製品についてはどのような印象を持っていますか？味はあまり良くありません。ではその製品をあなたが一つでも多く売るとしたらどのような手段を取りますか？パッケージをおしゃれにします。では当社の製品よりも他社の同じような製品の方が売れている場合、当社はどうしたらいいと思いますか？真似をする。製品の販売をやめる。製品の名前を変える。名前を変えるってことはないな。まあ程度によるな。販売をやめてもいいし、真似をしてもいいけどな。真似じゃないかな。他に何か手段がありますか？味を美味しくするべきです。わかりました。それでは、あなたが学生生活で身につけたものの中で、社会に出てから活かせられると思うことは何ですか？人との接し方です。では学校で勉強したことが社会に出てから活かせられると思いますか？役に立つと思います。それでは最後に、あなたの能力を最大に引き出させるには何が必要ですか？環境でしょうね。いい環境です。どうもありがとう。それでは結果は追って連絡します。ありがとうございました。それでは失礼します。ABC 食品一次面接はどうでしたか？メーカーでの面接の場合、その会社の商品を調べておく必要があります。商品を知らない場合には会話ができないことになります。商品をさらに良くするためにはどうしたら良いか
どういうところが良くないかなどの意見、コマーシャルに対する意見などを求められる時があります。事前に自分なりの視点で意見を具体的に説明できるところまで整理しておくといいでしょう。うん、なるほどっすね。じゃあもう丸の席には用事がないな。お、どうしたんすか、どうしたんすか。あ、歩き出した。止まった。ああ、部長に怒られちゃった。おじさん、シュン。桜が丘に行って、まあ、涼子のうちかな。あら、いらっしゃい。こんにちは、おばさん。出かけちゃった。就職か。あら、いらっしゃい。今日面接どうだ、今日面接だったのね。どうだった？俺としては頑張ったつもりだけど、あ、そうそう。突然なんだけど、直樹さんに会ってみる気ない？なんでまた？昨日も直樹さんから電話があったんだけど、その時に、あなたのことが話に出てね。え？俺のこと？選んでよかった俺のこと？そうよ。うちの大学生で今頃就職活動を始めたのんきなのが一人いるって。ヒカルさん、そりゃないよ。で、その学生が落ち込んでた私を励ましてくれたんだって彼に言ったの。そしたら彼、あなたに一度会って話がしたいって言うの。私もそれに賛成よ。彼、前にも言ったけど、丸角の現役証券マンでしょ。面接のこと以外にも、今のあなたに役立つことも、いろいろ教えてもらえると思うんだけど、どうかな。そうだね。会ってみたいな、ちゃんと。ん？ちゃんとって。あ、ほら。ヒカルさん前にシティロードで、いやー、噛むな、クソ。シティロードで直樹さんと会ってたでしょ？俺、その時外から見かけただけだったから。なんだ、そういうことか。こっちからお願いするよ。ぜひ会いたいって。じゃあ、彼にそう伝えておくわね。ただ、忙しい人だから、いつ予定が空くかわからないけど。じゃ、連絡ついたら留守電に入れといてよ。わかったわ。ヒカルさん、今日はどうもありがとう。どういたしまして。ワンチャン丸角に入れる可能性が出てきた。誰もいないや。カフェ。ああ、もうちょっと疲れたんだ。早いな、今日は。あれ？疲れたって出てくるな、イベントが。俊介。どうしたんだ？ぼーっとして。ちょっとね、これは面接落ちたね。最近元気ないぞ、忍ぶらしくないな。ごめんね。何があったんだろう。まあ、面接に落ちたんでしょう。いないね。出かけちゃったか。今日は水曜日。ちょっと疲れたなって出るな。ちょっと一回北下沢見に行こう。先輩の家。あ、わっ、キャッ。あら、リョーコ、お前先輩ん家で何やってんだ。え、あ、誤解しないでよ。たまたまこの近くを通りかかったら、
急な用事があるんで留守を頼むとか言われて強引に留守番させられてるだけなんだから。はあ、しょうがないなあ、あの人は。じゃあ俊介、あとは任せたからね。ああ帰った。おい涼子、参ったな、留守番なんてしてる場合じゃないのに。いいや、帰っちゃえ。留守番ってもうなくなってきてるよね、多分ね。必要ないもんね。今は別にスキーはしたくないな。そっかそっか。パブいない。喫茶店、いないね。じゃあ帰って。本屋さん寄って。いらっしゃい。あ、帰ってないか。で、うちに戻って、セーブして。で、明日を迎えると。はい、おやすみ。羊めっちゃ早い。あ、電話来た。今日百貨店の面接なんだよね。でも、あ、電話が鳴ってる。誰だよ、こんな朝から。はーい、もしもし。おはよう、俊介くん。あ、ヒカウさん。ずいぶんのんびりしてるけど大丈夫？今日あたりどこかの面接があるんじゃないの？あ、そういえば今日は大越百貨店の一次面接があるんだっけ？相変わらずね。あ、それはそうと直樹さんと連絡ついたわよ。彼、今日のお昼休みなら時間が取れるって。大越百貨店の面接が終わったら北下沢の喫茶店サザンゲートに行ってくれない？はいはい。もうちゃんと会ってよ。じゃあ面接頑張ってね。さ、今日は大越百貨店の一次面接の日だ。早く行かないと遅刻しちゃうぞ。早く行こうか。丸の席だったな。百貨店。まあ、百貨店の本部っていうことになるのかな？ここ？あ、ここだったね。ここは大越百貨店です。何かご用でしょうか？面接試験で伺ったんですが、担当の者が参りますので少々お待ちください。はい。お、四角い顔が丸く収めますぜ。失礼します。よろしくお願いします。では、おかけください。早速ですが、自己紹介をしてください。緑山学院大学文学部の俊介です。それでは、まず百貨店を志望した理由を話してください。接客が好きだからです。まあ面接はね、おおむね嘘をついてもいいんでね。まあ言い方が悪いな。まあ相手に気に入られるような答えをすべきだよねっていう話だね。それではその中で当社を希望するのはなぜですか？なぜですかね。新しい戦略。百貨店の最大手。新しい戦略じゃない？そうですか。それでは当社の売り場の中で目に留まったところがあったら話してください。やっぱ輸入品売り場でしょう。そうですか。百貨店の経営も最近の安売り商法に押され気味でしたが、当社では高級輸入雑貨の大量仕入れや、ブランド商品の値引きなどで対抗しています。当社は百貨店の中では老舗と言われていますが、いつ創業だか知っていますか？メモかなんかにあったなぁ、これなぁ。明治12年です。ところであなたは小売店での店頭販売のアルバイトをしたことがありますか？あります。
当社に入社した場合、新入社員はまず店舗に配属されます。百貨店の仕事の基本は接客ですから、最初の仕事は店頭に立つことになります。店頭に立った時に、あなたならどんなことに興味を持ちますか？お客のニーズです。ニーズです。っていうね。ちょっと意識の高いことを言ってみよう。そうですか。それではお客様がある商品に対して質問をされたとき、その商品の知識があなたになかった場合どうしますか？先輩に聞きます。そうですか。それでは最後に他の百貨店を受けていますか？受けていません。わかりました。今日はここまでにします。ありがとうございました。それでは失礼します。大越百貨店一次面接はどうでしたか？接客業の場合、面接官はあなたの人当たりやマナーなどを見ています。店頭で仕事ができる人かどうかを見ているわけです。店頭での仕事に向かないと判断されたら採用されません。百貨店などの場合には現場を見て回って、その店のいいところを少し変えることで、さらに良くなるところなどを考えておくといいでしょう。また、アルバイトの経験が有利に働くのも、この業界の特徴です。そっか、今日はこの後直樹さんに会うのか。北下沢。はい。うわぁ、直樹さんだ。いや、君が俊介くんだね。光から話は聞いてるよ。僕は丸角証券の直樹だ。よろしく。あ、どうも。緑山学院大学の俊介です。君には光のことで随分迷惑をかけちゃったみたいだね。お礼と言ってはなんだけど、僕が知っていることで、君の就職活動に役立つことなら何でも聞いてくれよ。本当に何でもいいんですか？構わないよ。それじゃあ直樹さんはどうして丸角証券に就職しようと思ったんですか？そうだな。僕が確か大学3年くらいの頃、株っていうものに興味が湧いてきてね。で、丸角なら自分の一番やりたい仕事ができそうな気がしたんだよ。直樹さんは自分のやりたい仕事を見つけたんですね。そうなるかな。この音楽ちょっとドラクエっぽい。俺なんかまだ本当に自分のやりたいことがよくわからないんですよ。焦ることはないと思うよ。どんな人でも時間が経つのも忘れて熱中したものがきっとあるはずだ。もちろん君にもよく思い出して考えてほしいな。わかりました。今日はこれぐらいにしておこうか。直樹さん、今日はありがとうございました。そっか。あれ、マスターがいる。ああ、疲れた。どうしました、お客さん。入って食うなり、ため息ついたりして。今、就職活動をしてるとこなんですよ。おお、就職活動。あなた、学生さんですか？ええ、今、大学4年です。じゃあ、うちの子と、同い年ですな。じゃあ、娘さんも就職を？ええ。ついこの間決まったようですよ。と言ってもうちの娘の場合永久就職ですがね。そうですか。それはおめでとうございます。いやいや、これはどうもありがとう。女の結婚も男の就職も人生の節目ですからね。大変でしょうが、あなたも頑張ってください。ありがとうございます。よーし、
明日からまた頑張るぞ。やっぱりね、時代を感じるよね。どうです、就職活動の方は。いや、そんな急には。あなたのやりたいことが進むべき道を示してくれます。焦ることはありませんよ。そうですね、なんかマスターの言葉は重みが違うな。よし、もう少し頑張るか。まあついでにね、アパート行こう。いないね。じゃあザウルスを見て、いない。桜ヶ丘に戻るか。まあ就職課かな。その前に本屋さん行こうか。はい、いらっしゃい。いない。はい、こんにちは。あ、俊介くん、どう、直樹さんと会えた？うん、直樹さんっていい人だよね。真面目でキリッとしてて、俺のつまらない質問にもちゃんと答えてくれたし、ちゃんと話してきたみたいね。よしよし、そのいい人ってところがポイントなのよ。この間まで他に恋人がいるとかどうとか言ってたとは思えんよな。実際なんか言った？いや、全然。氷川さん、今日はどうもありがとう。本当に勉強になったよ。そう、お役に立てて嬉しいわ。さて、私もそろそろ帰ろっかな。じゃあ俊介くん、またね。うん、また明日。お、忍。あ、俊介。何があったのか知らないけど、元気出せよ。じゃあ俺は帰るけど。大丈夫かな。大丈夫じゃないと思うよ。ああ、でももういないや。ふう、そっか。この裏の道って絶対通らない道だと思うんだけど、なんかイベントが発生するんだろうか。公園も違うか。いないね。パブは？パブも違う。いない。じゃあ家の前。電話来た。あ、電話だ。はい、もしもし。あ、俊介、りょうこだけど、明日空いてるかな。明日？19日の予定は、面接は入ってないから大丈夫だけど。よかった。この間スキーに付き合ってもらったから、食事でもおごっちゃおうかなと思って。別に気を使わなくていいのに。遠慮しなくていいわよ。お店のバイト代入ったから。自分の家からバイト代取るなよ。まあいいか。じゃあ明日桜ヶ丘駅で待ち合わせしよう。19日に駅。はい、北下沢あたりで何かうまいものでも食べよう。わかった、桜ヶ丘駅前ね。遅れないで来てね。それじゃあ。まあこれで終わったんじゃないかな、イベント的なものは。今日のね、そうだね、ちょっと疲れたな、になってるからね。まあいないね。
まあ散策してもいいんだけどね。今日はちょっと喉の調子が良くないから終わりだな。はい、ということで就職ゲームやってきましたね。もう一次面接は全部終わったんで、次二次面接に行けるかどうかっていうところでしょうかね。引き続き進めていきたいですけども、あんまり込み入った感じになってませんね、話がね。うん、まああと残り10日ぐらいですかね、やっていきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。またお会いしましょう。さよならー。